闇による洗脳が解けるも、皇帝ディゴスはサーガリウスの強靭に倒れる。ディゴスを失ったダルシス帝国は混乱し、次の皇帝をめぐる内戦となってしまう。その隙にラングリッサーによる封印が解けた影響で、闇の軍勢がバルディアに侵攻を開始。町には危機が迫っていた。これなら負ける気がしないぜ。
化け物が近づいてくる。逃げないと。あの化け物は。王子、あれはただの魔物ではありません。どういうことだ。ラングリッサーの封印が解かれたことで出現した闇の軍勢です。邪悪が目覚めてしまったということか。テディ様、町の人たちを助けないと。ああ、化け物たちを市民に近づけるな。魔物が組織だって攻めてくるなんて